松本の予想フォーメーションです。ゴールキーパーは今日も大内です。4バック右から樋口、宮部、時田、山本龍平、ワンアンカーに米原、そしてインサイドハーフに山本浩介と菊井、右ウイングに村越、左に安藤、そしてセンターフォワード浅川という、前々節からの新システムが今日も望んでくるものと思われます。続いて沼津のスターティングラインナップです。キーパーは今日も武者です。4バック右から安西、中村、助木、浜、ワンアンカーに菅井、そしてインサイドハーフは徳永と持ち、右ウイングに津久井、左に鈴木、そしてセンターフォワード和田と、山本龍平が投げます。さあ浅川に預ける、浅川から山本龍平、山本龍平のクロス、ヘディング、やったー、ファーから樋口が頭で決めました。先制松本、早々に松本が先制ゴールを決めました。前半の8分です。今のシーンです。スローインからの流れでした。浅川がもう一度山本龍平に返して、山本龍平のクロス、ピンポイントで合わせていきました。左足で非常にクロスも質の高いクロスが入ってきました。そこに迷いなく頭を合わせていった樋口です。縦に刺す、これが通る、前を向く、さあドリブルで中央上がっていく、安西から、そして村越経由してもう一度安西、安西仕掛ける、安西のシュート、今入ったか、決まりました。山本ごと2点目を決めました。前半の13分、立て続けに2得点、最後浅川、安藤が前を向きました。上がっていって村越、村越のパスをサイドで受けて安藤、安藤仕掛けてボックス進入、このボールはキーパー武者に弾かれましたが、そのこぼれ球に見事に浅川が反応していきました。中盤でブロックを敷いてます。さあ引っ掛けた、ここは村越、さあ中央浅川上がってきている、さらに逆サイド福井上がってきています。さあ自らシュート、これはキーパーです。コーナーキックになりました。前節2ゴール、そして前々節もゴールを決めています村越海が、今度は左サイドからいきます。浜が上がります。浜非常に推進力がある、さあ持ち、テクニックがある、ボックスに侵入、下げたところ、シュート、最後は菅井でした。ただ枠を捉えることはできませんでした。村越につながる、村越首を振りながら一旦下げる、山本浩介からさあ上がってきた樋口、今日先制ゴールの樋口、樋口のクロス、浅川、決まった、浅川今日2ゴール目、シーズン通算7ゴール目を決めました。浅川さあ今のシーンです。浅川決めました。今シーズン8ゴール目を決めた浅川です。ここは食いつかずに構える松本、さあ間で受けた、持ちパスにして左サイド、鈴木のクロス、これはクリアしました。ただまだある、浜、そして鈴木、浜、さらに徳永、浜のクロス、逆サイド、森仕掛ける、森仕掛けてマイナス、よくブロックした、押し込めるか、よくしていた、大内ガッツポーズ。今のシーンです。ここにタックの仕掛け、山本龍平をかわしてマイナスのクロス、和田へ、これは宮部が防ぎました。宮部
米原、菊井、菊井から山口へスルーパス、山口、山口のシュート、4点目松本、78分山口が決めてみせました。直前にキーパーと1対1の局面、惜しいシーンもあったんですが、今度は決めてみせました。前節に続いて4点目を挙げた松本、キーパー武者との1対1を今度は巧みに制しました。付け身も来てたんですけれども、これをものともせずに流し込んだというシーンでした。さあ残り時間もわずかになってきました。目安4分のうち3分45秒から50秒ジョップを狙う、ここで長い笛が鳴りました。タイムアップです。松本は2連勝第11節以来のホームでの白星です。一方沼津は3連勝はならず、リーグ戦では4試合ぶりの敗戦となりました。